いつも ADMJTV をご覧いただきましてありがとうございます。お供の稲垣です。そして小林でございます。よろしくお願いいたします。さて、多分これの、配信日が3月の1日ということで、はい、いよいよ、はい、あの3月に入ってまいりました、はい、どの3月かと言いますと3月の31日、はい、1日に言いながら31日の話をします。はい、もう本当に2021年の、はい、もう最強の日だと、まあ、言われている、はい、まあ、信じる人にとってはの話ですけどね。そういう話ですけど、一粒万倍日と、はい、それから、ああ、ありがとう、ありがとう。書いてくれたんだね。はい、転写日と、あってたっけ？転写日。あ、転写日。転写日と。言い方はどっちでもいいの、はい、それと、一粒万倍日と、虎の日が重なる日ということで、はい、2021年の、はい、もちろん、こう、それぞれのね、日って他にもあるんだけど、この3つで、で、特に、まあ、虎の日っていうと、はい、いわゆる、金運とか、財運とかに、はい、いいよって言われている、言い伝え的に、の時なので、はい、それで31日に向けて、ぜひ皆さん、お財布を準備しようよっていうことを、はい、そうですね、かれこれもう数ヶ月前から私たちは言い続け、まあ他でも結構言われてるから、はい、あ、やっぱり皆さんそういう認識なんだなと思ったんですが、それで改めて、まだ決められてない。まだこの日のための決められてないのよというお客様のために、ちょっと今あるもので、はい、お話をさせていただきます。で、前半後半分けます。前半私からなんですけれども、はい、実はね、あのお財布もいろんな形で ADMJ あるじゃないですか、はいはい、で、その中で、まあ、ずっとスリムウォレット派で私とか小林さんとか最近生きてきてたんですけれども、はい、お客様からこれをちゃんと説明しろとお叱りを受けました。どんなにいいものかね。もう本当にこれが素晴らしいという。これは、オーガナイズパースです。はい、お褒めの言葉たくさん最近いただくようになって、はい。で、なんでじゃあ私たちがそれを伝えきれてなかったかというと、ごめんなさい、まだ使ってなかった。そこまで手が回らなかった。それで、改めてちょっとお客様と本当直接お会いして、はい、本当にもうご私物を見せていただいて、はい、こんな風に使ってるのよとか、お声いただけてね。はい、で、もう、本当勉強になった、はい。で、今日はちょっと、ここにあった、スタジオじゃないや、倉庫にあった、オーガナイズパース3種類持ってきました。で、今私ちょっと手にしてるのが、その1点なんですけど、これクマンバチがついてるシリーズで。はい、ダビラックスです。はい、ダビラックスです、はい。で、オーガナイズパースってどういうものかっていうと、本当にマチのほとんどない薄いタイプなんですよ。はい、で、ファスナーも L 字に開く、はい、まあ、全部下までいかないんですけど、開くタイプで、ごめんなさい、中入ってます。で、この中は何かカラフル。中どうなってるかっていうと、ここはもうスポンと、一つの部屋になってて、はい、で、まあ、ちょっと、このぐらいの、はい、ポケットになります。じゃあカードはっていうと、さっきちらっと見ていただいた通り、この背中のとこに、1,2,3,4,5枚、はい、5段あります、はい。5段入るようになってて、はい、まあ、ここもなんかよく見ると中は全部生地が色合わせてあるんですけど、はい、皆さん意外とここに、まあ、実はね、シリーズの中では背中にこれがないタイプで、はい、中にカードが入るようにもしてるのもあったんですけど、はい、それはやっぱり、ここは落っこっちゃ、カード落っこっちゃうんじゃないかっていう心配な方のために、はい、じゃあこっちにつけてこっちは何もないのっていうのをシリーズちょっと2つあるんですけど、はい、実際お会いしたお客様は、落ちない。落ちないわよって、そうなんです。おっしゃってくださって。意外にね、カードってお財布を開けないと取り出せないところにあるから、ポイントカードとか、そんなにこう、すぐ出したいものの、うん、カードって結構たくさん私たちありますよね、うん。それをそこに入れておくだけで本当に便利で、お客様によってはほら小林さんって言って反対側で振って見せて本当に落ちないでしょおっしゃってるのね。で、まあ、今ここねまだピタッとしてますけども本当それでいいと。で、はい、さらにじゃあこれ中はね小銭とかはバラバラになるじゃないって、はい、でその方すごくアイディアでお話しちゃってもいいよね、はい、なんかもう全然別のところのものなんだけどたまたまなんかネットで見つけられたというこう一枚こうスポンとここに入れられるような、
薄いなんかこう仕切りのようなものをご購入されて、はい、それを入れて、で、そこに小銭も入れてらっしゃるんですって。だから小銭入れたり、で、だから普段もパッパ使えるようなポイントカードとかはここ。はい、で、例えばなんか万が一のことを考えて、例えば免許証であったりとか、はい、なんか保険証であったりとか、あとクレジット付きのものはこちら側に、こういうところに入れられたりとかしておけば、あともうちょっとそれぞれのお店のなんかちょっちゅう買ってるパン屋さんのね、すぐ反抗してもらって300円分貯まったら、はい、次の時に300円安くなるとかあるじゃないですか、あそことか。で、そういう方をここに入れられたりとかして知らないってあるのよ。で、そういうことができるということで、はい、で、これね。で、せっかくだったら、私はでも、小銭まだそのうまいことのやつ見つけられてないので、じゃあ一緒に、この、はいコインケースを持ってもらえたらいいなって、この2個使いをしたいなと思いまして。はい、コインケース、今手にしてるのは、はい、胸今日ちょっとこれはもう本当いろんなもの入ってますけど。すいません、失礼いたしました。もうね、私本当にこれを勧めたい。はい。もう、1円5円コーナー、10円コーナー、5円コーナー、100円コーナー、500円コーナー、いろいろと皆さんにこう分けて入れていただくことができて。はい。もうね、本当にめちゃくちゃ便利に使ってるんで、私はスリムウォレットとこれで使ってるんですけど、はい31日のためにオーガナイスパースゲットいたしました。はい、ありがとうございます。これでいきます。はい、今年2021年。皆垣さんもう使いたいんですよ。もう使っちゃダメってさっき怒られた。ね、もう使いたいんだけど、我慢してって言われてるけど、もしかしたら使っちゃうかもしれないから、そのために、じゃあその前に買うものは何かっていうのをこの後見ていただきます。はい、ちなみにちょっとオーガナイスパース、こんな素材は、これは、はい、これは、はい、AF の、スネークですね。スネークですね、はい。スネークでいうタイプもちょっとあったりとか、はい、本当なんか店頭によって、ね、はい、いろいろ置いてるのが違うので、はい、ちょっと見たらいい。あとは、もちろん、ありなですね、はい、オンラインで見ていただいたりするのもいいかもしれません。はい、個人入れも本当に人気で、なんかあるとこないとこ、はい、店頭もそれぞれなので、その辺もまた見てくださいね。はい。はい。ということで、私はこのシリーズで、31日を迎えられなかったら、先に使っちゃったらごめんなさい。なので、その前に絶対使わないであろう。実は私、やっぱり、ベルじゃなくて、なんだっけ、グルリの。グルリ、ラウンドですね。ラウンド。一つ、はい。はい。ありがとうございます。はい。いつも ADMJ をご愛用いただき、ありがとうございます。それでは、稲垣さんが今メインのお財布にお選びいただけそうな、このラウンドの素晴らしさをお伝えしたいなと思って持ってまいりました。もうだって何年も離れちゃってるラウンドから。そうですか。うん、もうずっとずっとだって、ずっとスリムだもん。私は今、スリムも、もちろん使ってるんですけれど、メインのお財布はこのラウンドを。ごめん、メインって何？どういうこと？肉？ね、メインです。まあ、家に置いてあることが基本だったり、うん、で、まあ、どうしても仕事の時は、こうメインの財布を、何が起こるかわからないので、持ち歩いてるんですけれども、重要なものが全て入っているお財布です。でも、結局、今日買い物に行くわ、っていう日はスリムを使って、うん、目的の買い物のポイントカードとクレジットカード、あと多少の現金をスリムで持ち歩いてたり、うん、ご旅行、まあ旅行行くときはスリムだったりっていうように分けてます。うん、あとはもう本当に、病院行く、診察券がいっぱい入ったスリムを作っていたり、うん、目的別にスリムウォレット使い分けてるんですけれども、そっか。このメインのお財布はラウンドを使ってるんですけれども、うん、昨日ね、店頭で会ったお客様も、私、ラウンド初めて使ったんですけど、この気持ちよさ、知ってます稲垣さん。もうね、なぜか私はもうお客様に教えられることの方が多い、はい、うんね。私も実はこのラウンドを使ってるんですけれども、ね、よくオンエアでは、本当に職人歴60年以上ある匠とそのお嬢様2人で ADMJ のこのラウンド、ウォレットは作ってるんですけれども、はい、なので思った時に見つけた時に買わないともうないんですよね。なかなかね、巡り合いがね、はい、気に入ったものなかなかすぐに完売してしまうんですけれども、はい、これは AF の、ラディアーターのイエローなんですけれども、はい、内側ね、これ
あの、某サッカーチームの色ですよ。はい。そして、はい、こちらが、ラディアータの、まあ、あの、ブロンズなんですけど、ちょっとこう、玉虫っぽいね。ラグジュアリー、これね、うちが、うん、すごいですよ。さあ、決めちゃった。あ白綺麗、はい、紫だよ、ね。そうなんですよ。それかっこいいかな。これも本当に、うん、あの、実は私、オンエアで、これ、篠田キャストとご一緒したときに、これをご紹介したことがあって、二人で悲鳴を上げてしまいました。うん、イメージいます。そして、こちらも、スネークなんですけれども、エリックの。こちらは、オレンジと。オレンジもいいね。はい、もう、ね、上がるわ。3月31日にふさわしい、そうですね。ラウンドでスネークで、はい、オンラインストアでご用意してあるのがこちらでございます。はい。そして、まあ、ラウンドの本当に、まだ、手にしていただけてない方は、ぜひ、ラウンドウォレットを、店頭でもね、一度この気持ちよさを、味わっていただきたい。はい。そして、大人気の、ありますよ、まだまだ。これもちょっと私、昨日ちょっと、ふらついたんだよね、気持ちがこっちにもね。お店によっては、はい、もうね、色も、素材も欠けてます。あ、全然なかった。はい。このアールデコのウォレット。はい。これ内側。はい。おめでとうございます。これも使いやすそうじゃないですか。そうなんですよ。これも、あっという間にどんどんなくなっていくお財布でございまして。これモーツワルトのシエナ。はい。アールデコモチーフです。そして、カリナータ。はい。シャンパンですよ。なんか、だから、お札も入るし、はい、カード段が。カードが段々になってるし、そしてここにも入るし、うん、なんかオーセンティックなお財布ですよね、うんうん。なので、こんなにバリエーション、まだまだスリムウォレットもバリエーションたくさんオンラインストア店頭ご用意してありますので、はい、3月31日までに、はい、お届けできるように、できれば1週間前ぐらいまでにね、ご用意していただいて、お札を忍ばせていただけたらと思います。はい、じゃあ、稲垣さん。はい。あの、2020年はね、この3つが重なる日ってなかったんですよね。そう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 。2021年、唯一、この3月31日が、この3つが重なる日ですので、はい、うん、さあ、皆様でご準備いたしましょう。はい。はい。それでは、今日もご視聴ありがとうございました。